忠桂の働きにより信長は窮地を脱した。徳川軍は体制を立て直すため三河に戻った。一方戦国の巨獣武田信玄がこの間隙を縫って上洛を果たさんと動き出す。武田軍は破竹の勢いで南下、徳川の領地に迫るのだった。負けねば勝つと判じるか、いや勝てば負けぬと判じるのか。第3話、伊方ヶ原の戦い。何時一年にて忠勝を超えよ。これは信玄にしてやられたというわけか。だが歯を張って剣、全軍大不闇に動くな。敵軍に戦い引き上げるの。山田軍大敵を始め。こんなのでいい、ふざけおって。行けよ。遅れは取らぬ。家康よ、おこともなかなかやる。じゃがな、もう手遅れという。翼を広げたる願を。ではこれはどうじゃ。全軍臨機を敷け。押されておるのか、ひるむな。敵将撃ち取ったり。遅れは取らぬぞ、続け。前を向くと後ろは見れぬものよな。雪村、家康にとても優しいより。私は遅れないのに。これは取れん。敵将撃ち取ったり。遅れは取れん。Oh!
しんがりは拙者に任されよう。頼むぞ、忠勝。敵将を討ち取ったに行けよ。遅れは取らぬ。さっさとやられてね。アリオン、はい。ザレごとの裏に刀をかけるというのは、アンチがやれば見せよ。仕事じゃなきゃ逃げるんだからね。敵将撃ち取ったり。お見事な腕前でございますな。はっ、見事。敵将撃ち取ったり。さすがは父、ありがとうございます。お出前でございますな。真田幸村、噂に頼らぬ武者ぶり。だが、その力が武者ぶりに値するかどうか。参れ。敵将を討ち取ったり。敵に背を向けるなど本意ではないが、遅れは取らぬぞ。続け。今はこれまで、引かせていただく。はっ。しんがり、戦場を去る、皆が引き去りしんの地。
敵将討ち取ったり。さすがは父、お見事でございます。敵将討ち取ったり。遅れは取らぬ。私にもっと力があれば勝つとも良いはず。この戦、これで良しとせねばなるまい。勝敗は陛下の常、こたびは引くことこそ是となろう。おっするはただ勝利のみ。